おはようございます。9月29日日曜日、おチャンネル通信9月最後の放送をやっていきたいと思います。今日はすでにおはよう鉄拳の配信もすでにやってますけれども、おはよう鉄拳、おはよう日本みたいな感じになってますけれども、本当はもっと早い時間にやりたかったんですけれども寝坊してしまいました。昨日夜は8時半から、12時過ぎまで、鉄拳をやっていまして、さすがに疲れて朝、起きれなかったということで、タイトルに鉄拳新章スタートなんて入れてますけれども、鉄拳やらない人からしたらもう今回の放送本当どうでもいい内容なんで、もうスキップしてください。それで鉄拳界で今話題となっているのが、なんとついに平八がリリースされるということで超盛り上がりを見せております。平八は前作あたりでなんか火山に落とされて死んでしまったということになんかなってたらしいんですけれども、実はまあ死んでなかったということで復活しました。まあこんなこと喋ってますけれども、私あの鉄拳4から7までやってませんので、あと1と2も基本的にやってないんで、鉄拳のことなんて実はこれっぽっちも詳しくない人がこんなことを喋っております。そんな私がこの平八次にリリースされるキャラをなんと使ってみようかということで、今度10月4日にまあ発売されたら800円で買おうかと思ってるんですけれども、今までも平八なんてほとんど使ったことがないんですよ。最近になってやっとパンダとか始めてはいるんですけれども、基本的にエディしか使えないんで、そんな人がいきなり平八なんてそんな使えるわけないんで、その事前練習としてそれに近いようなキャラをちょっと練習しておこうということで、昨日からカズヤとジンを始めました。そして今日のおはよう鉄拳はジンを使ってやっています。初めて2日目のジンです。実際のところカズヤやジンが使えたからってその平八がすぐに使えるっていう感じでもどうもないみたいなんですけれども、まあ似たような系統のキャラということで勝手にまあ思ってやってるんですが、まあエディと比べると全然攻め方とか技がもう違うんで、もう技とかコンボとかもう何にももう知らない、もうプラクティスでも練習してないぐらいでやってみましたが、エディよりはなんかやってて楽な感じはします。まあ平八が出るまでのつなぎなんですけれども、平八が出たらちょっとしばらく平八でやっていこうかと思います。エディはちょっとお休み、エディはなかなかしんどい、もうリリーとかスティーブ・アイキンも全然もう歯が立たん、それでもエディのスピリッツは残したいんで、ちょっといろいろとエディを量産してみました。こんな感じでもうどれが誰だかもう絶対分かんない。なんでこんなデザインになってるかというと、まあ特に理由はないんですけれども、とりあえずタイガーを最初目指してたんですけれども、ちょうどいい服がないんで、その辺にあるなんかかっちょいいような服をチョイスしたらまあこんな感じになったと。
でアクセサリーももうつけられるだけつけてみようということでこんな風になっております。さて、時間もちょうどいいぐらいになってきたんで、今日は、これで、終わりたいと思いますけれども、もう一つ、新コーナーを一個、作りました。今日の、投手セレクトということで、私が発見した、一押し商品を、一個ずつ、紹介してみたいと思います。第1回目に紹介する商品はこちら、インドカレー屋さんの謎ドレッシングです。このインドカレー屋さんっていうのは2、3グループのことを、まあ、言ってると思うんですけれども、だいたい大きな町には1軒か2軒ぐらいはお店があるかと思うんですけれども、商品名インドカレー屋さんの謎ドレッシング、最初これを見つけた時にはそんなに私には刺さらなかったんですよ。インドカレー屋さんにもそんな行きませんし、個人的にはシーザーサラダとかチーズ系のドレッシングとかそういうのが好きなんで、他に美味しいドレッシングが何個かあるんで大体そっちの方が買ってたんですけれども、ちょうどドレッシングがなくなって、どれにしようか迷ってて、もう大体なんかもういろんなの飽きてきちゃったんで、今回、ちょっともうこれ試してみようかということで、謎ドレッシング、そのタイトルからしてもう味の想像がまずつかない、何味なのかがもうさっぱり想像がつかないという謎ドレッシング味。確かに言われてみるとなんかこんな感じの色のドレッシングがなんかかかってたような気はします。で今回初挑戦してみたんですが、確かに味は何味とは言えない味をしています。でもなんかまったりとした感じで野菜によく合う味になっています。多分なんか昆布サラダドレッシングに近いような感じかもしれない。ということで、こちらインドカレー屋さんの謎ドレッシング、食べたことない方は一度、試してみてください。原信に、売ってました。とまあこんな感じで、たまたま見つけた商品をで良かったものを、紹介していきたいと思います。それではまた次回の放送でお会いしましょう。ごきげんよう。バイバイ。やっと誰得情報バラエティっぽくなってきたかもしれません。